こんにちは。今日はですね、シェアハウスにあるすべての荷物、すべてのものと、あとはどのように収納しているのかっていうところを全部の箇所洗いざらい一挙大公開したいと思います。オープニング後取りですいません。それでは早速どうぞ。ここがお洋服たちです。なんでここにスポンジがあるかっていうと、自分の食器を洗うときになんとなく共用が嫌なので、あれを持ってって使ってます。紙袋の中にそのまま入れてるんですが、ジップロックで分けてて、タオル、インナー、靴下が3つに入ってます。で、まあ、バスタオルが3枚と、でこのネットの方には部屋着、まあ、T シャツとかで、こっちはフェイスタオルです。お風呂上がりセットです。いや、でもちょっといろんなメイク道具とかも入ってますけど、アベダのパドルブラシ、頭皮のマッサージもできるし、髪の毛も引っ絡まったのが治るような気がします。細かいものはまた無印なんですけど、この6個に分かれているなんだっけな、ポリプロピレンなんとかってやつを使っていて、この中にあの旅行用のボディクリーム、歯磨き粉、あとはもう大好きなリファ、顔をマッサージするやつですね、バイオイルかな、あとなんか何か買った時にもらった小さいものとかをここに入れて、で早くちゃんと使うようにしてます。でここはリップゾーンです。その時々の好きな色だけここに入れてます。これがフェイスクリームですね。化粧水は無印良品の敏感肌用高保湿タイプ。ものすごい乾燥した時はヴェレダのスキンフードもクリームの代わりとして使ってます。アスリズムっていうビオレの日焼け止め、私本当に信頼していて全然焼けません。2月のマレーシアに行った時もこれ塗ってました。これ大好きなお姉さんがくれたロンドンの肌につけるとキラキラするやつ、ありがとうございます。ドンとパックいただいたもの、あこれアイハーブでまとめ買いしているヒールだ、メディヒールの韓国のトロトロのプルプルのマスクです。また買わなきゃ。アイハーブですごいいろんな美容系のもの、このスキンフードとかもコスミキッチンで買うより600円ぐらい安く買えるので、そこで買ってます。ごまごました文房具など、まあ、バッグとか小さいものはなんとこのベッド下の私の中に入っています。こんな感じです。なかなかねここどうにもならなかった。薄いんですよ高さが。何が入ってるかっていうと、これは毎朝使うコテ、ドライヤーと傘、ポケットティッシュ、買い物、日用品買いに行く時のエコバッグで、ここがちょっとすごい雑だけど文房具ですね。感じで、これ無印のなんとかトレーっていうやつだったと思う。ああ落ちた。この箱に入らないものは捨てます。インク缶とかパスポートとかのすごい大切なものたち。あこれ旅行に持ってく具材の小分けパック、電子機器の充電器とか、これは旅行のパッキングをいかに簡単に減らすかのものがこの中に入ってます。普段は海外旅行の時の機内持ち込みの液体をこのポーチに入れてます。旅行用ポーチ、前に何かの動画で紹介したので貼っておきます。でここがバッグ類ですね。シンガポールのアンドウェルドレスっていうお店で買ったトートバッグ、これがまた旅行の時の街歩き用でいつも使っているバッグ。あとベル、これ雨の日のカッパ代わりに使っているユニクロのポケット
ッパブルパーカーですね。以上。もう一つの引き出しはもうこれも完全に物置なんですけど、あそこのね机の足が引っかかって開かないんです。メルカリとかフリマの物が売れた時にこういう透明な袋とかに入れて買い物の時にもらったこういう袋とかあとは紙袋とかに入れて発送することが多いです。あマスクのストック、旅行の時とかに荷物が増えた時のバッグ、サングラス、シューズクリーナーで、これも本当ストック、裁縫道具とか冷えピタとか薬とか、まあ、国別のお金と国別の、スタバカードとかですね。あとポイントカードがちょこちょこここに入ってます。はい、ベッドサイドにやってきました。ここが最後の収納場所です。右はこれは隣が机なのでこう何か作業してる時にリップ塗ったりハンドクリーム塗ったりオイル、あとちっちゃい化粧水、コットン、あとなんだこれ、まあ、もらったアメニティたちですね。使うの忘れないようにってことだと思う。コットン、綿棒、メガネ拭き、リップ、耳かき、爪やすり、爪切り、はい、マスク、蒸気でホットアイマスク、これかわいいでしょう、大好きな人に誕生日にもらいました。アクセサリーケースです。雑だ。はい、アクセサリーケースとしてこれは使っています。小さいものはこっち無印のピルケースに入れてます。私の宝物たち、香水です。香水が大好きなんです。でこの6つに分かれてる、とも便利ですよ。1人1部屋スタイルですね。まあ、でもここにちびこちゃん、おまけたちだけちょっと集ってもらってますけども、まあ、基本的には全員宝物なので1人1つの部屋に収まってもらうようにしてます。ジョン・マローン大好きってことはよく伝わったし皆さんも知ってると思うんですけども、あのメゾン・クリスチャン・ディオールっていうプロダクトのこのテイカシミアっていうのがこの冬一番ハマりました。このジョマローンのアールグレイアンキューカンバーはもう私の代名詞というか、これが好きでこれにハマってここからジョマローンが始まって、なくなったらもう必ず買ってリピートしてますね。これ3本目です。はい、でこれロンドンで買ったジョマローン本店限定のスイートレモンの香り、これがねサイズぴったりなんですよ。ありがたい。私が好きなマレーシアのザ・ルマっていうホテルの石鹸です。いい匂いだったから同居人です。ディズニーシーで連れて帰ってきました。 You are precious. I know. このハガキはベトナムのダナンを拠点にしているタオさんっていう女の方がいるんですけども、そのタオクリエイティブさんが大好きすぎて、でその方が書いたハガキです。ベトナム私大好きなんですけど、そのタオさんのプロダクトがめちゃめちゃ好きでインスタグラムでよく反応したりとか応援してたんです。でその時にアマゾン の火災があったじゃないですか。その時ご自身で絵を描いてそのポストカードの売り上げを募金するっていう取り組みをやっていて、で私は日本に住んでいるけど私もその取り組みに賛同したいみたいなことを送ったんです。で、まあ、いろいろトライしてくださって、国際郵便とかどうやって送金するとかで、まあ、ちょっと難しかったんですね。でしょうがないなとか思ってたんですけど、私ちょうどその1週間後にベトナムに行くことになってて、でしかもダナンに行くって言って、そしたらじゃあ直接会おうよみたいに言ってくれて、そうで、その時にもちろんドネーションしてアマゾンのポストカードもらったんですが、これはあなたにどうぞって言って4枚ぐらいポストカードくれたんですよ。その中の一つ、これが私は一番気に入っていて、こう悲しくなったりとか
あの勇気が出ない時とか、自分の選択が当たってるのかなとか、そんな時もこれを見るようにして奮い立たせてるというか、勇気をもらっています。そのタオさんの優しさがすごい嬉しかったし、異国でそんな風に会ってくれて、で自分がファンで大好きなクリエイターさんからこんな素敵なギフトをもらって、私は本当に嬉しかったので、毎朝これを見れるようにベッドサイドに置いていますね。はい、好きなものだけに囲まれていると気分のウキウキ度合いも変わりますし、整理整頓しやすいのでおすすめです。ここまで見てくださりありがとうございました。また次のビデオでお会いしましょう。